これはチータンとバカタンとお揃いです。ツン吉ハートありがとう。シャメ会当たったよってポンポンします。してんのよ、じゃあみんなも。マイキーちゃんハートありがとう。ゆっちゃんハートありがとう。はがはじめまして。昼はキャンマチ多分入れないって。でも夜会えるならいいですよ。唇プルプル。えせんの薬用リップさ乾燥してたから塗ってきた。のののハートありがとう。 GSGK 面白かったですか？大丈夫でした？結構レアメンバーやと思うんですよね。まだ見てない方、あのね、話が進んでいく、話っていうか回が、放送回数が進むことにつれて面白くなっていくと思うので、最後はめっちゃ面白いと思うので、さっき起用を。何これ、虫眼鏡かな。ありがとう。シカオかわいい、かわいい、ありがとう。ハッシーハートありがとう。こんにちは。てんちゃん生誕行くよって、お見つけます。一緒にお祝いしようね。タツウマありがとう。ジンちゃんだるまありがとう。こんにちは。ポンポン押してください。藤助ハートありがとう。シンチ虫眼鏡みたいなやつありがとう。ヤッサンハートありがとう。夜行くね、お多いですね。レイポン若田にやってきたよって、えどんな話したんですか。ヒーローハート見てるやつありがとう。えレイも久しぶりに、ショールームが久しぶりな気がする。ミユハートありがとう。なーちゃんハートありがとう。こんにちは。ちょっと待ってね。スティッチなるほどありがとう。炭酸せんべいかわいいありがとう。スティッチ虫眼鏡ありがとう。ツインカオタンハートありがとう。ヨウちゃんレインボスターありがとう。見た夫タクヤタクヤ効果ありがとう。佐藤ハートありがとう。ヒーロー虫眼鏡ありがとう。ちょっと待って、とりあえずギフト読んでくんな。ユケハートありがとう。アツシハートありがとう。黒髪のアツシありがとう。 GSGK でね。バスさんハートありがとう。ボンスケね、魔法の帽子みたいなやつありがとう。ジンスケ誰もありがとう。ちょっと待ってな、ちょっと待ってよ。呼んでも呼んでも。もっちゃんハートありがとう。つりちゃん虫眼鏡ありがとう。つんちゃんバラありがとう。なおやハートありがとう。よるみょんじゃちゃ帽子ありがとう。わたるハートありがとう。こうやハートありがとう。つりちゃんペンライトありがとう。友人帽子ありがとう。しんハートありがとう。きょうふみハートありがとう。しん誰もありがとう。つりちゃん虫眼鏡ありがとう。そうやんな、ロケの私服可愛かったですか。あれね、寒いと思ったんですよね、あの日。でも思ったより暖かくて、もうちょっと半袖とかにしとけばよかったと思って後悔してます。初見です、ありがとう来てくれて。ナナハートありがとう。キクヤハートミツネツありがとう。え、そうそう、バレーがね、パリオリンピック行けるかもっていう大事な試合を私は今日は見れないというね。結果また見ます。ミナちゃんハートありがとう。ジリコ虫眼鏡みたいなやつありがとう。これって虫眼鏡で合ってんのかな、わかんないけど。キクヤンハートミツネツありがとう。こんにちは。アツシハートありがとう。え、今日はこれにカーディガンみたいなやつできました。鉄板バラありがとう。こんにちは。夜公演入りますって、おやったー。バレエ男子にレイポン出ないのって、出ないですよ、女の子なので。ヨちゃんハートありがとう。こんにちは。えうん、あそうそう、美咲さんとアンジュさんと同じタイミングで着いたんですよ。そうサーブで100なんや、星になってるな。しかもマナサ用紙になってるし。会いたかったよハガって。おレイも会いたかったよ。その T シャツ持ってるって、お揃い。これはシーンでございます。タクヤハートありがとう。生誕祭落ちたからバレー見ますって。じゃあ教えてな結果。公演楽しみすぎる、配信で見てるねって、ありがとう。レイも楽しみ、こんにちは。そうバレーがねめっちゃ面白いんですよマジで。あルーペなんや、ありがとう教えてくれて。そうギフトの表示基準下がったから、え、そうやんな。なんかねっけ、なんか仕様が変わったんですよね。
そう、シーン花束バラバラありがとう。サブ100キロ出るもんなんで、そうやばいよな。てかさ、最高到達点も高すぎてさ信じられへん。最高到達点とか測ったことないけど。そう、ルキハートありがとう。つりちゃんだるまありがとう。オンライン追加当たったよって、ほんまに？やったー、ありがとうございます。で、一本手作りうちわ作ったから早く見せたいって。早く見たい。それはまた見してください。そう、久々にハガポンに会えた。ハガポンやばいハガポン、ハガ呼びがね、メンバーじゃないファンの皆さんの間で流行ってる気がするんですよね。レイはこっちの方が良くない？コメント、あっち見て。こんにちは、こんにちは。ちょっと寒いですこの部屋は。ちょっとだけ手がめっちゃ冷たい。伝わらへんと思うんですけど、めっちゃ冷たいんです。昼公演あるの楽しみって、楽しみ。レイも皆さん会えますか？生誕祭か昼か。ぜひペンライト悩んでる方は濃いピンク一本いいと思いますレイポン、レイからポンにはまり中。あ、ポンでもね可愛いですけど。そう、最高到達点100センチぐらいあるって。100センチってさやばない？しゃがんでもてるくやないそれこんにちは。痩せた？痩せてないですね。多分角度の問題かな。こんにちは。そう、髪伸びたよねレイヌ。昼行くねって、やったー。お見送りで皆さん教えてくださいね。悩んでないけど濃いピンク。他の公演の時とかはまあそのメンバーさん来てもらっていいんですけど、世代交代は濃いピンクですよ皆さん。初見ですって、ありがとう、来てくれてありがとうございます。女子のねバレエも見たかったんですけど見れなかったんですよ、かぶっちゃっていろんなことと。そう、え、スパイファミリーシーズン2セカンドシーズンなんですか今日。スパイファミリー好き推しとかはおらんけど。こんにちは、ちょっと待ってな。そう、でもああいうスパイク売ってみたいですよ私も。いつか久しぶりにこの前バレーしたらね何もね打てなくなってたんよ。こんにちは、今日も可愛いですねってありがとうございますよいしょ。こんにちは、夜まで待てん、早く会いたい。レイも早く会いたいよ。こういうピンク一本振りますって、お、ありがとうございます。ハガポンさんお昼入りますねハガポンさんありがとうございます。レイポンのペンライトは濃いピンクですよ皆さん。ヒーロー音波ありがとう。純一ハートありがとう。はじめましてこんにちは。ナナハートミツネツありがとう。そう、こんにちはヒーローハートありがとう。身長低すぎて体育でスパイク打てんかった。大丈夫、身長低くてもね大丈夫、ここにいるからもっと低い人が。まあでも男子はネットが高いけど女子よりも、でも大丈夫じんちゃんだるまありがとう。すぐるハートミツネツありがとう。ジリコバラありがとう。こんにちは、濃いピンク打ってくださいね。くにちゃんハートありがとう。あつしだるまありがとう。こんにちは。なんかさ配信久しぶりな気がする、気のせい。そう、バレーできないって。大丈夫、でも痛いって思う人が多いんかな。あ、縦にできるじゃん画面。ちょっと待って、縦にしたいよね、うん、もう諦め諦めです。 OK、こんにちは。あれ、なんかめっちゃコメント下まで行っちゃった。レイポンの配信見てると惹かれるねって、ほんまに？やった。バッサーだるまありがとう。キクヤハドミツのやつありがとう。久しぶりやんな。レイポンの生誕以来9期の生誕入りますって。久しぶりやん生誕祭。じゃあみんなでお祝いしましょうね
ハガ最高って。ハガ最高ですか？ポンちゃんのスパイク受けてみたい。え、いいんですか？ね、配信がさ、久しぶりやんな、やっぱり。でもそんな気がする。こんにちは。聞くやん、ハートみつなちゃん、ありがとう。あ、そうや、そうや、皆さんお支払い忘れずにね、イベントの。なんか、嬉しいですよ。本当にいっぱい完売が出て。まあでも、その分会えない方がね、いるのかなと思うと寂しいですけど、追加がありがたいことにあるのでね、会えたらいいなと思います。私は泣いていいですか？泣きたいときは泣けばいいんですよ。そう、今日もレイしか見ない。今日もレイだけ。ポンちゃんはいつも可愛いって。本当ですか？ありがとうございます。めっちゃしたアングルでごめん。ほんまにごめんね。で、一本あやみちゃんに身長抜かされた。え？ワンちゃん抜かされたかもしれないんですよ。てか、普通に抜かされたかもしれないんですよね。こんにちは。バレエのネタ届くんって。届くよ。届きますよ。もちろん。初めて握手取ったって。ありがとう。初めて。初めてだ。やったー。配給白鳥まで見た。え、結構見てないそれ。結構ハイペースじゃない。こんにちは。はじめまして、こんにちは。こんにちは。ポンちゃん成長期止まった。え、止まったかもしれない。まだ成長できる。レイはできる。そう、あかりん以来の握手だから実はめっちゃ緊張してるって。そんな久しぶりの握手を来てくれた、ありがとう。めっちゃ久しぶりじゃない？じゃあ4年ぶり3年ぶりとか。めっちゃ久しぶりやんの。諦めも大事やでって。諦めない。まだあみたんがいる。富士ハートミツのやつありがとう。バレエの動画なんでめっちゃあるんやけどさ、どれを載せようか悩みすぎて載せれてないっていう。ルームスで載せたんやけどね。昼公園行きますねって。来てねー、昼公園。握手会申し込み忘れてたわって。おーい。忘れないでよ。忘れないでください。で、一本売れたな。まだデビューして1年も経ってないからな。売れたな。なんかそんな、なんか感慨深いみたいな。まあでもね、ショールーム、候補生のショールームの時から見てくださってる方とかやったら、もうデビューしてメンバーになってることがもう感慨深いのかな。そう。今日初めて公演入った以来、3ヶ月ぶりの研究生公演ですって。久しぶりじゃん。寂しかったよ。水軍スピリットファイトありがとう。レシーブみたい。レシーブめっちゃあるよ、動画。レシーブもあるし、サーブもあるし、アタックもあるし、トスもあるし、あのね、全部ありますので。動画載せてないだけで全部載せようか。速攻だけちょっとできんかった。エイクイックとか、なんかトスはあげれるんですけど打てなかったっていう。カジュパで当たりたいな。え、カジュパさ、あれほんまにさ、暇な時ずっとやってるよ。全然みんなと遭遇しひんけど。なんで遭遇しひんのレベルで遭遇しないんで、遭遇しないんですよ、みんなと。こんにちは。フォローしました、ありがとうございます。なんて読むんや、なんて読むんやろ。なか、なんちゃらな方ですねって。感じ弱いんですよね、レイ、ごめんね。そう、めっちゃ上位いてるのすごいね。カジュパですか？全然上位じゃないですよ。そう、回転レシーブとか天井サーブ。そんな高度な技むずいよ。水軍スピリットハートありがとう。そう、あのね、アタック可憐な方ですね、ありがとうございます。教えてくれてありがとう。水軍スピリットハートありがとう。ポンちゃんには当たらんって、なんで？ずっとやってるよ、実はカジュパ。ほんまにずっとしてる。たまに麻雀もしてるけど、もうほぼほぼの確率でババ抜き。クミバラありがとう。全部ひらがな推奨チャンネル。あ、やばい、それはそれで読みにくいけど、全部ひらがな推奨チャンネルでお願いします。顔面レシーブ、顔面レシーブはもうしたくてするものじゃないですから。しゃーなし手段ですから、あれは。ジンちゃんだるまありがとう。シノハートありがとう。ナナハートだるまありがとう。オズマハートありがとう。トマトさんとうとうありがとう。
え、ほんまにずっとカジュパやってるからね。オズマ、ルーペありがとう。ヒーロー、ハートミツのやつありがとう。ババ抜きやってない人が多そうですね。こんにちは。こんにちは。若姉さんとだけ対戦できたって。若姉さんとだけですか？またじゃあ私とも来てくださいね。遭遇してください私とも。わかったん抜きとか言ったらあかんで。そんなん言ってないよ。ババ抜きしかできない。わかる。でもレイもマージャンできるんだったら楽しいかなと思ってマージャンすることが多いですね。あ、することは多くないけどする時もあります。はい、まあでもそろそろ15分経ったので終わりたいと思います。皆さんカジュパ、レイが今暇そうやなみたいな時開いてみてください。よくしてるので。じゃあスクショタイムだけしようかな。パシャパシャパシャ。最近かわいいポーズを見つけました。こうパシャパシャ。え、なんかさ太ったあれもしかして。どうしよう。パシャ。はい、ありがとうございます。それでは昼公演頑張るぞ。えいえいおー。頑張ります。皆さんぜひ配信か現地でお会いしましょうね。バイバーイ。ありがとうございました。バイバーイ。13位ようちゃん、ありがとうございます。あ、ちょっと待って変わったから。13位ジリコありがとう。12位オズマありがとう。11位さきキヨウありがとう。10位シンありがとう。9位ナナありがとう。8位キクヤンありがとう。7位ポンスケありがとう。6位ツリちゃんありがとう。5位スノーマンありがとう。4位タムタムありがとう。3位シカオありがとう。2位水軍スピリットありがとう。1位トマトさんありがとう。誕生日忘れてた。危ねえ。セーフですよね。セーフですね。はい、じゃあついでにお支払い期限が本日23時59分までですので皆さんよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。公園でね会いましょう。バイバーイ。